はい、皆さん、釣り今日です。こんにちは。夜の人はこんばんは。ちょっと今日はね、この台を大きく見せて見えやすいようにね、説明させていただきます。今回もちょっとおすすめルアーですね。インプレです。はい、これもすごいんで、使ってる人多いんですけども、知らない人はね、ぜひやってみてください。行きましょう。はい、これはですね、はい、これですね。はい、出た。エバーグリーンさんのラスト S95F ですね。これサイズはもうその時によって状況変えますので、ちっちゃいのから大きいのまで使えます。はい。とにかくこのラスト S。はい。これをね、今日は僕なりの一番釣れた釣り方と、いろんなね、イロハであったりとかを紹介させていただきます。はい、行きましょう。はい、これですね、ラストエースですね。手ごめんなさい。はい。ね、これに出会ったきっかけ。はい、これはね、うちの甥っ子がね、バス釣りやっとってね、これめっちゃ釣れるよって教えられたのがきっかけでした。はい。見た瞬間にね、めっちゃリアルやし、これはもう餌だろうと思ってたんですが、その通り餌でしたね。うん。で、せっかくもらったし、使ってみようと思ったんですが、もうすぐ釣れましたね。それは、脳進化やったかな。うん。ですね。はい。で、だいぶなるんですが、これを紹介してもらってね、うちの甥っ子に。で、その時はね、僕、もう7、8年前かな。だいぶなるんですけども、今勝のルアーに没頭したんですよね。その時が、そういう時期があって、エバーグリーンさんにアンテナが張ってなかった時期があるんですよ。エバーグリーンさん好きだけども、その情報をね、全く知らんかったんですよ。新しいのが出てるとはね。うん。で、このラストエース、どこのメーカーやと思ったらエバーグリーンさんやったんですよ。うん。んで、びっくりして、あ、エバーグリーンさんやと思って、うん。んで、それは釣れるやんかと思ってて、ほんまに、使っていくうちに、どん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 、恐るべきポテンシャル持ってるなと思って、今日はね、ぜひ紹介したいと思って動画しました。はい。はい。一番釣れた釣り方は、ミドストです。ミドストですね。やっぱり。うん。全然使えますよ。他も。ボトスト。ちょっとネイルを前に入れて猫リグみたいなの使えるし、今流行りのホバストとか。うん。これもいいね。これもよく釣れた。ラストエースの、アラバマ。これめっちゃ釣れる。うん。で、あとはね、これのね、トレーラーを、タターのトレーラーでも使えます。はい。ほんで、大きいやつやったら単体で、もうスイムベイトみたいに使えます。はい。で、オールシーズン釣れます。うん。釣れます。はい。全然季節関係なく釣れるし、すごいです。はい。とにかくね、もうこれはもういっぱい僕も持ってるんですが、最後の切り札的な存在。ね。でもピッチャーで言うたらクローザーみたいな感じ。で最後の締めに、もう、やっぱりね、どんだけ釣り行ってても、どんなルアーフォローが反応せへん時ってあるんですよね。どこ行っても。うん。で、そんな時に、最後に投げるルアーって、昔やったらフリックシェイクとかカットテールやったんですよ。でそれにばっかり頼ってたら、もう、それでも釣れへん時ってあるんですよね。そのカットテールでさえ釣れへんバスもいるんですよね。うん。めちゃめちゃ天才なやつ。で、そういう時に、やっぱり僕が思ってんのは、やっぱこのリアルさ。まずはリアルさ。リアルさは本当にね、クリアレイクでは、本当に威力出してくれる。こう、例えば、今勝のハードルフライ。これもすごいんだけども、
またちゃうんですよね。こっちはちょっとボディが大きいし、テールが独特な太い。ブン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 波動を出して、フラッシングもするし、これもバンドなんですよ。アラバマとかも全然使えますよ。だけども、こっちは細いでしょ。全然違うでしょ。ね。だからこっちはちょっと波動で呼ぶって感じかな。そういう時に使いたい。で、こっちはそれに対して細い。っていうことは、ジャークとかにね、すごく特化している。ですんで、ものすごく生めかしいんですよね。水中で動かしたらよくわかるんですけども、ちっちゃい鮎とかがね、もうこうひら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 泳いでる演出ができるんですよ。ですんで、例えばね、言うてしまうと、関西やったらね、奈良県のつぶろこってあるんですよね。あと、青野ダム。うん。ワカサギレイクですわ、要するに。ワカサギレイクのクリアレイクなリザーバー行ったらわかりますわ。そういうとこってね、バスめっちゃ賢い。ほんで、何にも反応せえへん時があって、で、最後カットテール掘ったんだけど、そのカットテールでさえ反応しへんかった時があったんですよね。でその時にこの甥っ子からもらったワームを試しに使ったんがもう、これはね、餌分かってたけども、すごかった。グーンってもう反応変わって、バーッ食ってきたね。ですんで、やっぱりこのリアルさと、この細身。ね、これがすごく生めかしいんでしょうね。うまく説明できないんですが、このハドルフライにはボリュームで食わせるのに対して、こいつはね、避けてくれる。その、避けて逃げていくっていう演出がものすごくリアルなんですよ。フラッシングも。ファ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 でもね、魚が逃げていく、もしくは死んでる状態、そういう、演出、アクションもできますので、それが効くんじゃないかなと思ってますね。はい。うまく説明できないけど、やっぱり、リアルさは僕はいると思ってます。でも、やっぱりつぶろこね、めっちゃ天才なバスいるんですよ。つぶろこ行ってはる人は分かってはると思うんですけども、めっちゃ天才なバス。スクールでね、40、50のやつが回ってきようんですよ。ズワーって。そういう時があってね、何掘っても無視ですわ。ところがこれ持っていったら、ガラッとガーンって向いてね、食ってくれたんで、いやーもうです、甥っ子にもらって、よかったわ、こいつすげえなと思って。で、その後、琵琶湖とか、池原とか、青野ダムとか、いろんなところで試しました。ですんで、めっちゃ釣れる。本当にね、頼りになる。最後の切り札的な感じ。まさにラストですよね。そんな感じ。ほんでね、一つ言いますと、いいのはね、ホバストこれもいいんだけど、これをね、横につけるホバスト。これをね、針で、この針をね、こう横につけたアクション。とにかくね、針をこうつけるんじゃなくて、横にして、ここに、魚が死んだような感じ。死んでないんだけど、もう死んでしまうやろっていう、ちょっと弱った状態を、ホバーストするとね、めっちゃ釣れる。で、私が最も対応してる時期ね、シーズンは全部釣れるんだけども、ミッドスポーンからアフタースポーンの回復してないあの時期の天才バス。それの最後の切り札的なに置いてますね。あの時のバスね、やっぱりもう食性では食わないんですよ、まず。そっちが夢中じゃないから。産卵が夢中なんで。ですんで、ルアーに全く反応しないの。ですが、こいつを投入すると、ぐるっと変わんね。ですんで、特にクリアレイクがいいですわ。
で、気難しいやついるでしょ。そんなん遭遇したことあるでしょ。ね。知らない人はね、初心者の人がだったらもう、ぜひ持っていただきたいな。っていうぐらいの切り札になりますよ。プロの方もよう使ってありますけどね。ほんまに釣れるから。ほんまに頼りになる。ですんで、私が使ってる季節は、ミッドからアフター回復してないやつね。このシーズンの間、3ヶ月ぐらいかな。の天才バス。あとはね、めちゃめちゃ冬の寒い固まってるバスの天才ワカサギバス。それを騙すにはこいつ。それぐらいやね。全部使えるんですけども、本当に頼りになる。あんまりにも釣れるから封印してんねんね、今。それぐらい釣れます。はい。そんな紹介でしたけども。また、ハードルフライは、やっぱりこのテールがね、ブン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 して、もうすごくバス呼んでくれるしね。それがええ時と、この逃げるアクションとか、瀕死状態とか、ピリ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 とか、そういうのにものすごくナチュラル。やっぱね、リアルでしょ。リアルって言うけども、なんかリアルはあかんみたいなことを言う人もいるんだけども、そうではないね。やっぱり、リアルさもいると思ってます。バス全然ちゃうもん、反応が。全然、そういう経験したんでね。やっぱりリアルを持っておいて、いろんな経験した方がいいじゃないですか。ね、いろんな引き出しを持ってる方が、バス釣りは強いんで、また面白いんで、ぜひですね、ラストエース、知らない方はね、使ってみてください。大きいのはね、またスイムベイトみたいに、下に、トレプルフックつけてバーンできますんで、それもすごいよ。ぐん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 。あれのね、ネコリグもすごいしね。また紹介しますけど、前回にラストエースで実況してるやつ、動画あるんで、また見てください。はい。今日はラストエースの紹介でした。ぜひ、使ってみてね。初心者の人ももう惚れまくんで。僕ももう超一軍ですから。はい。ありがとうございます。